が見えてます。どういうこの辺にはクマノミもいますので、ぜひクマノミも探してみてください。ジャパンっぽい。クマノミはオレンジ色の小さい魚です。映画「パリキングジモン」の主人公ジモンはクマノミです。だんだん水位が下がってきています。もうすぐ来るとこちらのコース、通りめっちゃ入ってます。満潮の時にしか通ることができない